はい、皆さんこんにちは。今日はですね、またまたレクサスミーツ今ね来てます。で、今日乗ってるのがですね、RCF っていう車ですね。でこれ先日5月6月の頭ぐらいですかねに、マイナーチェンジ施されまして、で今この新型の、RCF 乗ってます。で一応スペック的にはですね、5馬力ほどアップしてまして、従来型からですね、で481馬力になって、トルクも 54.6 と、いうことでちょっとパワーアップしてると。で、今回新設された普通の RCF ではない、その上に2つ新設グレードされてるんですけれども、これは、今乗ってるのがカーボンエクステリアパッケージというグレードになります。なんで外観がですね、カーボンのものがいろいろ、ボンネットフードとかね、ルーフとかリアスポとかがちょっとカーボンでできてるということで、そういったモデルに乗ってます。でオプションで19インチのタンゾアルミとかね、あと TVD ってこれね、横滑り防止のなんかすごい進化版みたいな、これが40万ぐらいのこれ、ついてます。あとマフラーがねチタンだったり、そういうので80万。音はいい。これがね擬似的にね作られてる音だということなんですけど、非常にね音がいいですよね。はい。でカーボンエクステリアパッケージってね、ちょっといいグレードと、いうことで、多分オプションが200万円相当で、この車両自体も1100万とか、するので、もうちょっとするかな、1300万ですね。1300万のオプションが200万ということですね。あ、違うか、オプションが、そうだ、1000万の車でオプション入れて1300万ってことですね。で、マニュアルモードとかねできると、そういうのです。でも音はなんかでも前ね GSF 自分乗りましたけど、それよりもちょっとこう静かな感じがしますね。しっとりして乗りやすい。なんかね、でもこうシートはすごいバケットっぽくなってて、これもねセミアニリンで、要はベンツでいうナッパレザーみたいな、こう柔らかいレザーがついてますけど、非常にね快適な仕様ですよ。で新たにこの後期型からはこのねローンチボタンみたいなのが出たんですよね。できたというかついたんですよね。だ適切なこの制動力で発車できますよっていうのがついたと、いうことで、これちょっとね押してみましょうか。買ったのかなこれマニュアルじゃダメなのかな、これオートマンモードでやるのかな。何なんだろうな、ちょっと使い方がね分かってないんでね。これでねカスタムとかできるんだ。この辺がだから普通のね、RC350 とか300とは違うところですよね。走行モードも今スポーツ S プラスというモデルでモードで走ってます。非常にいいですよ。わあ、すごい出だしが、出だしが全然違いましたね今おかないなこれ。ちょっとね雨降りなんでね、ちょっとおかないんですけど、今日もね、首都高を乗ってですね、芝公園から乗って、ぐるっと回ると、そんなコースで行ってみたいと思います。やっぱりちょっと道が、昼間のね今日土曜日の、ちょうど午後昼過ぎぐらいなんで、ちょっとね道が混んでますね。ちょっとどうだろうな、すごいでも装備いっぱいついてますよ。合計でそう1300万円ってことですね。上から見るとだいたい燃費がね 8.5 ぐらい、車両重量が1780ということで、従来の、RCF よりも20キロ減量できているということです。で色がソニックチタニウム、後ほど外観もご紹介しますけど、ソニックチタニウムという色ですね。でこのカーボンパッケージ、カーボンエクステリアパッケージより上にですね、今度パフォーマンスパッケージっていうのがね新設されてます。それだとまたさらにね重量70キロぐらい軽くなるのかな。至る所軽量化測ってて、こういう電動のテレコスピックでしたっけ、こういうのとかベンチレーションシートの、そういったのもちょっと省かれてると、そういうのが1400万ぐらいだったかな確か出てますね。
まあそう、オプションだけですごいですよ、200万円ですからね。すごい。このね、チタンマフラーがね、80万って超高いっていう。どんななんだよって話ですけどね。まあでもね、スポーツ、まあ S プラスっていうのは、まあこの、スポーツプラモードのなんか一番こうね、強力なバージョンみたいなやつなんですけど、至って乗り心地はね、ソフトです。で、一応、共愛する車が、ベンツの、まあね、C63 とか、まあ、あのモデルになる、あのクラスになるということなんですけど、全然ね、C63S とかに比べても、非常にね、足回りはね、マイルドですね。で、ハンドルがね、やっぱりこれ、柔らかい。すごい。で、こういったところもね、カーボンになってて。で、内装はまあ、ね、こういったところと、革のね、コンビの革ですね。赤とね、こう、ブラックの。レッドとブラック、赤と黒っていうんですかね。でここはね、こうアルカンタラになってますね。でね、サイドがね、これ足のね、普通の足でやるこういうねサイドです。まあ今ね結構電子式多いんですけど、足のサイドになってますね。内装のデザインはそんな変わんないのかな。だからこのまあこのね TVD っていうボタンと、このローンチコントロール、ローンチコントロールこれ押しても何もなんないですけどね、よくわかんないな。これはでももうね、一番やっぱり F モデルでは一番いいかな。まあね、これからどんどんいろいろね LCD とかも出るような話ありますけど、やっぱりこう大きさ的にもねちょうどいい感じはしますよね。でね、ここから首都高を乗っていくんですけど、まあ案の定 ETC カード忘れたので、ちょっとねここで一般に入って乗ってきます。はい、こんにちは。すみません、2000で、はい、はい、どうもすみません。じゃあね、ちょっと今クリアランスオーナーになってしまいましたけど、じゃあね、走っていきましょう。こういうとこ合流怖いんでね。ちゃんと挨拶してくれましたね。ちょっと混んでるな、やっぱね、雨だからね。混んでるとね、ちょっとこういう車の進化はあんまり発揮できないんでね、ちょっと残念なんですけどね。なんかね、ウィンカーがやっぱこれ電気式だから、なんかねこうないんですよね、物理的なこう機械式みたいにカチッていかないから、なんかね自分でこう戻すのかなんかよくわからないっていう、ちょっとそれがね不安になりますね。まあ、前も確か GSF 乗った時そうだったんですけど、ちょっとね慣れは、そういったところは必要かなと思います。結構ねベンツとかだとアナログなところはねアナログだったりするんで、ね、分かりやすかったりするんですけど、まあね慣れの問題ですかね。まあね、タイヤもねミシュランのパイロットスポーツ 4S というのがねついてるんで、まあ、相当ねお金かかってますね。で今日はねレクサスミーツで、まあ、あの久しぶりにあの車借りましたけど、なんか新たにねちょっとこれ注意事項ですみたいなので、あの項目が増えてまして、なんかオービスをねこれ、まあ、スポーツモデルとか乗ってこう光らせた人がいるらしく、ちょっとねそういう場合はもちろん、まあねそれは当然なんですけど、あの出頭をちゃんとしてくださいみたいな、まあ、そりゃそうだろうみたいな感じでしたけどね。まあ、この辺でねオービス光らせるって言ったら多分130キロとかで光るのかな。まあ、それぐらいでぶっ飛ばすと、まあね飛ばしたくなりますけどね、確かにこれね。気持ちは分からなくはないんですけど、まあでもこれデザイン的にはすごいいいですね。まあ、ただこうナビなんかはね多分こうタッチ式なのかな。ちょっとね後で止まってからやってみたいと思うんですけど、音はねそんなうるさくないですねこれね。 GSF の方がなんかうるさかった気がしますよ。あとやっぱり AMG とかね、ああいう63とかの方がうるさかった気がします。で、まあ自分ね RCF 初めてなんで、でもね乗りやすい、怖くはないです全然。でやはりまあもうこの方もね後期型になって洗練されてきてますんで、まあいろんなね溶接とかそういったところもあの見直しをして補強をね入れたりしてるということなんで、安心感はありますね。本当はねちょっと辰巳のねパーキング寄って、ちょっとこう外装のねご紹介をしようかと思ってるんですけど、これちょっと雨がね降ってきてなかなか厳しいですね。大丈夫かな、結構ね強く降ってきてしまったんで。
ね、4000回転ぐらいじゃね、やっぱり分からないですよね。音がね、やっぱりね、5000回転ぐらいいかないと、まあね、すごさというか、本当なんか普通の車のような感覚はありますね。まあでも非常に乗りやすい車ですよ。やっぱね、広さはね、あの LC とかのが横幅はありますから、ラグジュアリーという意味では LC とかね、まあ言った車の方がいいんでしょうけど、こうね、なんか一人で乗って楽しむとかね、ちょっと走り行きたいっていうんだったら、この車とてもね、贅沢に使えますね。まあ、一応ちょっとね、辰巳パーキング寄ってみましょうか。混んでんだよね、ここ。あ、でもそうでもないかな。そうでもなかったらね、ちょっと止めてね、やりたいんですよ。あ、そうでもないわ。ちょっと見ましょうかね。あそこね、不純油いますね。待機中ですかね。よいしょ。ちょっとね、雨が強くなってきたんで、バックがね、慣れないですよね、こうちょっと乗用車だと。はい、ではね、一度ちょっとこれね、止まってみたいと思います。よいしょ。ではね、また再び走っていきたいと思います。なんかね、さっきより雨がちょっとね、強くなってきました。でもいい車だな、これは本当に。雨が強いから怖いですよね。雨が強いで、まあ、今ねローンチコントロールいろいろ調べてみたら、なんか行動でやるのはやめてくださいみたいなのが書いてあったんでやめました。はい、なんかね、いろいろ設定もこうトラクションオフにしてなんかをやってとか、なんかそれで押すとか、なんかね、普通に押してもなんかできないみたいですね、これね。そういうものみたいです、どうやら。まあでもいい車だよな、これ。欲しくなりますよね。まあでもね、1300万円、1400万円っていうと、もう本当にどうなんだろうな。まあ C63S とかね、ベンツだとやっぱあれも、あの辺の車も1200万、1300万円ぐらいですし、まあね、その上の例えば BM の M5 とか、まあ、そういうのだと1600万ぐらいするのかな。だからその間ぐらいですかね。だから競合的にはまあ C63 とか、まあ、あの辺りなんでしょうね。もういいよこれ、欲しいな。やっぱりね、レクサスってこうね、日本の車じゃないですか。だからまあ日本でこう乗るっていうことを考えると非常にこう安心感もあるし、でね、ディーラーさんもね、まあ、ベンツとどうだろうな、同等とまで言わないけど、そんなに引きを取らないぐらいありますしね。で、まあ、中身に対してのね、信用度っていう、まあ、国内でね、まあ、国内外に関して、まあ、どちらでもそうですけど、信頼度っていうのはね、やはり高いんで、安心感がね、あるこういうね、スポーツカーという。で、特にこうもうね、モデル後半になって、これ後期型なんで、あの安心感もあるしね、いろんなね、やっぱ前期で出たこう問題点なんかをね、いろいろと改善をして、まあどの車でもそれはそうでしょうけど、まあそういったところの安心感もある。で、まあ内装なんかもね、洗練されてきたりとか。気持ちいいな、カーブも安心感がある。普段ね、 K 乗ってるんで、やっぱ K なんかだともう滑ってきそうになりますからね、高速乗るとね、たまに。すごいすごいね、ワイパーをこれゆっくりにするのがよくわかんないんですよね、これ。こうなのかな。いや、これ晴れの日に走りたかったな。まあレクサスミーツでね、この車はまあ先日出たのかな。で、まあ自分がこう、まあ、見つけた時はもう無理ですみたいな、あのもういっぱい車もう予約いっぱいだったんですよ。で、諦めかけてて、で、まああのたまにこうね、見るとあのキャンセルをする方がいるんですよね。でそのキャンセル
したところが偶然この土曜日のこの時間帯で、あ、これは乗るしかないなということでですね、急遽、乗ったと、いうことで、この車はね、人気の車ということで、お一人様月1回だけ予約入れることができると、いうことになってるんで、ぜひね、お好きな方はこれ乗った方がいいですよ。こんな、高速代はね自腹ですけど、もうね、燃料とかそういうのも一切、ぶつけなければ、ぶつけたらね、いろいろと面積金額払わないといけないんですけど、そういうのがなければ実質無料ですからね、このクラスの新車が。これはねすごい。しかもね、別にね、そのレクサス乗ってるオーナーとかっていうわけでもないですからね。大盤振る舞いですよ。しかもこのね、ベースグレードではなくて、このカーボンパッケージっていうね、見栄えもちょっとかっこいいやつになってますし、この車はでもね、どういう風に変わるかはね、その時によって多分違うかもしれないんで、予約のねサイトでは普通に RCF としか書いてなかったんで、もう来てみて、おびっくりみたいな、もうすげえこの車乗れちゃうのっていう風に思いましたね。このね、神田橋で降りるんですね。で、神田橋で降りていきます。本当ね、郊外のなんかね、行ってみたいですよね、山道みたいな。山道っていうんですかね、ワインディングじゃないですけど、こうちょっとね、ドライブに。この先一時停止があります。そう、ここがね毎度なんですけど、これも見づらくてね、この交差点。ここは一回止まって、そうかってね、止めることに意味があるんですよ。そうね、相手がやっぱね、分かるんですよね、止まってるって。そうで、ゆっくり出てかないと分からないんですよ。でもちょっとこう、やっぱり都内のこういったね、霞が関だとかね、日比谷とかだとちょっと手に余りますね、この車はね。スタイルでね乗るっていうんだったらいいんでしょうけど、でも官能的な音を楽しみながらね、やっぱトヨタのこうすごいところは、そこにかこう、日本だとこう受け入れがたいこの自然吸気の5リッターをまだこう新車で入れてくると、いうのはねすごいなと思いますよ。もうね、周りはみんなダウンサイジングターボなんでね、これ 5000cc ですもんね、これ V8 のアメ車ぐらいじゃないですか、普通にもうね。アメ車でもスーパーチャージャーついてるか、ここね、普通に NA でね、こういう大きいエンジン積んでくるっていうのは、トヨタ秋夫社長のね、やっぱそういう思いがねあるんでしょうね。でもいい車だわ、乗りやすいわ。横幅もそうですね、 C クラスぐらいですもんね、メルセデスのね。デザインもいいし、こういうところに質感が本当高級オーディオみたいなね感じですしね。もうね、このデザイン、基本デザインはもう5年ぐらい前からねあるんでしょうけど、やっぱり今見ても見劣りしないですもんね。あとシートの形とかね、触り心地とかかっこいいってありゃしないですよ。最初ね、乗った瞬間はすんごいこう包まれてる感あるなとか思ったんですけど、今ね慣れてくると非常にね、こういい安定したポジションですね。すごい、とにかくすごいですよ。どうなんだろうな、でもやっぱこれぐらいのね、車買える人ってもういろいろね選択肢がねありますからね。こういう車ね、何千万って、こんなに1000万超えの車になると、もうそれこそいろんな車買えるんで。あら、これね、これ2階建てのこの上がオープンのバス、これ雨の日どうするんですかね、これ。雨の日はこれダメなのかな。はい、ではね、そろそろレクサスミーツまたね到着しますので、この辺でね締めさせていただきたいと思います。またね、いろいろ企画をして動画撮影させていただきますので、お時間ある際ご覧いただければありがたいです。それではご視聴ありがとうございました。失礼いたします。